ジュンヤ。何ナオ。返信早くて助かる。ん？何か問題でも起きたの？ううん、暇なだけ。なんだよ。何もない平和が一番だよ。確かにそうだけど。てか相談していい？どうした？今日また告白された。え、マジ？今月に入ってもう3回目じゃない？うん、でもバイト先のおじさん。ああ、それはきついな。ずっと好き好き言ってくるから、彼氏いますって言ったら退散した。え、彼氏いるの？いないよ。嘘ついたってこと？うん、でもそれだけじゃ信用しないから、純也の写真使わせてもらった。え、俺の？うん。マジかよ。じゃあそのおじさんの中では俺とナオは付き合ってるってこと？そういうこと。やば。このやり方効果あるから、明日いっぱいツーショット撮ろう。俺と？うん、魔除けの写真いっぱい撮ろうね。はいはい。翌日。おい純也、お前ついに付き合ったの？はい、何の話？ナオのインスタ見てみろ、二人で写真撮りまくってるじゃん。ああ、これな。付き合ってはないよ。お、じゃあなんだよあの写真。ナオがモテすぎるから、それの魔除けのために撮らされた。なんだそれ。ほんと意味不明だよ。告白しないのか？したいよな。でも振られる気がする。マジ？毎日 LINE してるだろ？それはここ1ヶ月ずっとしてる。すげえな。でも好きな男に魔除けの写真撮らせる？それは聞いたことない。だろ？だから多分モテ遊ばれてるわ。怖くますぎるな。ほんとそれだよ。ああ、また LINE 来てるわ。健闘を祈るわ。ありがとう。1分後。ねえ、ジュンよ。なんだ、ナオ。今日の写真ありがとう。みんな彼氏と勘違いしてくれてる。それな。俺もミケやから今来てたわ。かなり近距離で撮ったもんね。どうだった？近くに来た私の感想は。ん？いい匂いがした。キモ。すまん。ジュンヤって匂いフェチ？いやー、どうなんだろう。あんまり意識したことない。今日は意識したくせに。確かに、なんかすまんな、セクハラみたいになって。でもね、あんまり悪い気しない。ならいいじゃん。うん。ねえ、変なこと聞いてもいい？何？ジュンヤも一人でするの？はい。男の人って毎日するって言うけど、ジュンヤもするのかなって。どんな質問だよ。いいから答えて。まあ、毎日じゃないけど。最近はいつしたの？それ聞いてどうするんだ。いいから答えてって。昨日かな。今日はしないの？わからない、気分による。どうやったら気分上がるの？ムラムラしたらかな。どうやったらムラムラするの？無限ループやめろ。なんでこんなこと聞くんだよ。なんかさっきね、元彼から LINE 来てて、エッチな画像送れって言われた。え、マジ？うん、なんか復縁したいらしいんだけど、私は全くそんなつもりなくて。で、会いたくないって言ったら、じゃあ画像だけよこせって言われた。変態じゃん。そうなの。もうだから変態すぎて別れた。なるほど。ねえ、画像は送ったの？うん、送ったよ。じゃないと終わらないから。送ったのかよ。見たい？え？その画像見たい？純也になら見せてもいいよ。マジで言ってるの？欲しいって言ったら送るよ。欲しい。やらしい。はい。え、なんでラーメンの写真？さすがに見せられない。期待しちゃった？完全にやられたわ。マジで期待してた。可愛いんだけど。何？そんなに私の裸見たいの？うん、まあ。だってうちら友達だよ。友達の裸って見たいものなの？なおは可愛いからな。もっと言ってほしい。言ったら見せてくれるのか？それは約束できない。なんだよ。あー、ごめん、お風呂沸いた。おー、行ってろ。変な想像しないでね。するか。1分後。あー、ダメだダメだ。うん、どうした？ノートの LINE 終わったのか？どんどん好きになってしまう。だったら早く告白しろよ。はっきり友達って言われてしまった。うん、告白したのか？いや、そうじゃない。裸見たいか見たくないのか話で、友達なら見たくないでしょって。どんな LINE してんだよ。ナオがかなり下ネタ送ってくる。てか、ナオが元彼と LINE してるらしい。マジか、やり直しそうなのか？いや、ナオにその意思はないって。でもエッチな画像を求められるらしい。マジかよ。それでナオは送るらしい。え、なんでだよ。意味不明だよな。俺にも送ってくれそうだったけど、ラーメンの画像しか届かなかった。何のフェイクだよ。
本当だよ、画像が送信されましたって見た瞬間来たって思ったもん。だろうな。てか今晩のおかずを取り逃したな。悔しいけどその通りだよ。てか具体的にはどんなやり取りしてたんだ。スクショ送ってくれよ。無理。なんで。あまりにも恥ずかしすぎる。そうなのか。必死に狙ってたからな。余計見たくなってきたわ。無理です、絶対見せません。てかマジでどうしよう。どうしようとは。何告白してもいいのかな。何回も言ってるだろう。今の関係壊れるのも嫌なんだよな。でもおろおろしてたら元彼と復縁しそうで怖いし。今の関係ってそんなにいい関係か。毎日 LINE してるだけだろう。まあ一歩踏み出した方がいいんじゃないか。ずっとドギマギするだけだろう。確かにそうだよな。元彼と復縁してから思い伝えても後悔することしかできないぞ。おっしゃる通りです。な、告白しろ明日。わかった、頑張れよ。あ、30分後。なお、もう風呂上がった。上がったよ。突然なんだけど明日の放課後って時間ある。あるけどどうして。ちょっとだけ時間欲しい。10分とかで終わるから。え、何？プレゼント？いや、プレゼントではない。なんだろう、全然想像つかない。明日伝えます。もったいぶらないでよ。じゃあおやすみ。気になる。おやすみ。翌日。なお、今どこにいる。俺校舎裏に来てるんだけど、これそうかな。ああ、ごめん純也、ちょっと急用が入ってて、そっちの方優先してもいいかな。そうなのか。あ、全然大丈夫。また明日伝えてもいいかな。重要なことなんだよね。もし今 LINE で言えるなら教えてもらってもいいかな。わかった、じゃあ伝えるね。本当は直接言いたかったんだけど、俺ナオのことが好きなんだ。友達としてじゃなくて一人の女性として好きなんだ。ナオは俺のことを友達として認識してるけど、ちょっとでも男として見てくれてるなら俺と付き合ってほしい。お願いします。ごめん、冗談じゃないよね。本気だよ。ごめんなさい、なんて言ったらいいかわからないけど、付き合うのは無理かな。そっか。純也はあくまでも友達だし、異性としては見れないかな。だって付き合うってことはキスしたりエッチしたりするんだよ。私と純也で考えられる？確かにそうかもな。すまんな、変なこと言って。うん、これからも友達でいてね。おう。ちなみに今元彼に呼び出された。あ、急用ってそれ。なんかムラムラしてるから来いって。ねえ。でもイケメンだから許しちゃう。これからまた相談したいんだけど、 LINE とかしたらダメかな。いやいや、全然していいよ、俺は暇だし。ありがとう、じゃあちょっと行ってくる。あ、楽しんで。はーい。3時間後。チーン。あ、何のベル。終了のお知らせです。ってことは、振られたのか。はい、見事に振られました。しかもさっき来た LINE 見たら元彼と復縁したそうだわ。きつ。告白もあしらわれた感じだし、マジで恥かいただけだわ。すまん、俺が煽ってたから。いや、ミキは悪くないよ、俺の勘違いだ。よく考えたら無理ゲーだったわ。俺みたいな無謀がナオみたいな美人と付き合えるわけない。そんなことないと思ったけどな。一緒に写真撮ったりとか SNS に上げられたりとかで完全に舞い上がってたわ。俺はナオが悪いと思うわ。マジ？女の誰だって勘違いするだろ。それに純也の気持ち理解しててもお手遊んでたんだと思うわ。マジで許されねえ。やめてくれ、かばわれたら余計虚しくなる。切り替えて次に行くわ。そうだな、そうしよう。話聞いてくれてサンキューな。1週間後。彼氏に浮気された。辛い、無理。どうしよう、純也しかいない。助けてほしい。マジか、やっぱ浮気するやつは何回もするんだな。そうっぽい。俺を彼氏にしておけば浮気なんかされずに済んだのにな。そうだね。ねえ純也、私今なら純也のこと。そうだな、俺もナオのこと。え、本当？なんてな、やめとけやめとけ。え？俺とナオが付き合ってるイメージないでしょ。無理すんな無理すんな。そんなことないよ、だって私純也のこと好きだもん、大好きなんだもん。俺のことみんなに晒してたんだよね。え？クラスの女子から密告されたよ。裏垢に俺のことつぶやいてたんだよな、こいつちょろすぎって。え、何それ、わかんない。裏垢って何？誰にそれ言われたの？私そんなの知らないよ。あー、じゃあみんなに確認してもらう。
IP 抜けるやついるからそいつに頼んでやってもらうわ。待って、そんなことする必要ないよ。私純也のこと好きだよ。あの時告白してくれたの嬉しかったよ。私本当に血迷ってた。でも今は違う。私好きです。純也のこと好きです。バカにするのも大概にしろよ。そんなご利用しの告白見たことないわ。今このスクショ投稿しようか。お前の裏垢引用して。な、今確認したら鍵垢になったな。これもう完全にお前だよな。違うもん、そんなことしてないもん。じゃあクラスの女子にこのこと伝えるわ。じゃあ。待って、ごめんなさい。でも私だってやりたくなかったの。元彼に命令されたの。それで仕方なくやってたの。もうその元彼からも解放されたし、今は純也しか見てないの。だからお願いします、私と付き合ってください。無理無理、だいぶきついって。今クラスのみんなにこの LINE スクショして送ってやったわ。は？何してんの？やば、一瞬でみんなの記録ついた。何、グループがあるの？あ、もうお前以外のグループあるよ。なんでよ。知らねえよ。お前が彼女持ちの彼氏とバック浮気してるから恨み買うんだろ。自業自得だよ、お前がやってることは。やばい、クラスの男子からの LINE が止まらない。ねえ助けて、女子からすごく煽られてる。私に味方いないよ。なんでこんなひどいことするの？ひどいことしたからだろ。今更反省して泣きついても無駄だよ。お前が過去にやったことは今全力後悔しとけ。ひどいよ、こんなことしなくたって。俺は相当傷ついたよ。確かに下心はあった。なおのこと可愛いと思ってたし、付き合いたいってずっと思ってた。でも自分の承認欲求のためだけに都合の悪いところはカットして、俺がヤバいやつみたいに仕上げんのは違うだろう。お前が近くに寄ってきて写真撮ろうとか言ってきたんだろ。何、俺のいい匂いだったの部分だけ切り取ってんだよ。そりゃあんなコメントも来るだろ。俺はマジで許してないからな。マジでお前を追い込むからな。ごめんなさい、反省してます。あの時はどうかしてた。ねえ助けて、元彼があの写真ばらまいてる。あ、私が送った写真ばらまいてるの。エッチな写真ばらまいてるのよ。助けて、あんなの拡散されたら私生きていけないよ。助かります。は？見たかった一枚だわ。じゃあな、ソビッチ。一番好きだったけど一番嫌いだったわ。元彼さんに言っといて、ありがとなって。カズが。後日談。こんばんは、純也です。結局ナオトの LINE はこれが最後でした。裏でバカにされてたことが本当に悔しかったです。そもそもチャンスなんてありませんでした。ただの片思いでした。でもいい経験になりました。そしていい一枚もゲットしました。ちょっと悲しかったですけどね。ちなみに僕はここから卒業まで彼女は一人もできませんでした。しかし今は彼女がいます。当時暴走しすぎましたが、今のこの子はそれを知りません。もう過去のことなので全部忘れてこの子を大事にしたいと思います。それでは失礼します。